ウォーは、元アニマルズのエリック・バードンと共に結成された、アメリカ合衆国のソウル、ファンクバンドである。代表曲には、仲間よを覚ませ、ローライダー、ザシスコキットなどがある。エリック・バードンウォーとして1970年にデビュー。各メンバーは多様な人種によって構成され、ラテン、ソウル、ファンク、R&B、スカ、ジャズ、ロック、レゲエ等を融合させた。 独自のハイブリッドファンクミュージックを生み出し、同年に発表したスピルザワインが大ヒットとなり、一躍注目を浴びた。九百七十五年には、国や人種間の対立解消という普遍的なテーマを素朴、かつほがらかに訴えかけた仲間嫁を覚ませ、おリリースし、多人種混合バンドが放つそのポジティブな融和的メッセージは、ベトナム戦争終結直後の背景を持つ、 アメリカ全土で多くの共感を呼び、幅広い層から根強い支持を得た。また、この曲は同年7月、当時冷戦下にあったアメリカとソ連の宇宙飛行士による合同ミッションが行われた際に、米ー友好の象徴として NASA が宇宙船内で流したことでも知られる。90年代には、その音楽性の豊かさから DJ やミュージシャンにサンプリングという形式で、 掘り起こされたことで、再び脚光を浴び、現在も、なお時代を超えて様々な場面で親しまれている。ありがとうございます。